こんにちは、ピーレット P です。今日は真岡市にたこ焼き店がオープンしたというチラシが入ったので、ちょっと気になってみたんですけど、このチラシがすごい。まずたこ焼き店の名前がここに書いてないし、オープン日がいつか書いてないけど、まあ本日って書いてあるんだから今日なんだろうな。そしてたこ焼き、28年間のたこ焼き職人がいるらしいです。これ気になりますね。ちょっと行ってみようかな。で、テイクアウトのみで、ソース味ってわざわざここに書く必要あるわけ？たこ焼きってソース味じゃねえの？ていうかこれしかないの？わかんない。そしてクレープもあるんですけど、チョコバナナホイップしか書いてないんですよ。だからどっちも1種類ずつなのかな、このチラシで見ると。で、どっちもこうテイクアウト専門って書いてあるんだけど、この動物たちの絵がまずちょっと疑問。そしてこの一番下にやっと名前、タコ星って名前があるんだけど、この名前の横の地図がめちゃくちゃ小さい。ここまでアップしてやっと見える感じ。ベーシアの横ですね。なんかもっと地図ここを大きく入れればいいのにね。なんか28年間やったたこ焼き職人のチラシにね、なんで動物たちなんだろうね。たこ焼きだからもっとタコの絵とかそういうのが良かったんじゃないのかな、というこう突っ込みどころかなりあるチラシです。で、テイクアウトどっちもテイクアウトなんですけど、電話での予約ができない。なんかその場に行って並べってことですね。ちょっと行って並んでみたいと思います。こちらは真岡の駅前にあるベーシアスーパーセンターです。ここから歩いていきます。ここ昔はね、よく歩いたんですけど、最近人通りめっきり減っちゃいました。ここ行ったところにね、福田屋があったんですよね、昔ね。それが今はなくなっちゃったんで、ここ今目の前パチンコ屋さんになってるけど、昔は福田屋でした。で、はい、こちらがタコ星です。昔お餅屋さんがあった場所ですね。こんにちは。こんにちは。こんにちは。この辺をうろうろしているユーチューバーです。買いに来ました。美味しい。たこ焼きと、はい、たこ焼き3つとクレープ1つ欲しいんですよ。はい、ありがとうございます。たこ焼きが3つに、クレープ何味にしますか？チョコバナナと普通のチョコとシュガーバターっていう3種類ですね。あ、3種類あるんだ。じゃあチョコバナナで。チョコバナナで、はい。1,950円になります。はい。マヨネーズ大丈夫でした？はい、はい、お願いします。
じゃあたこ焼きの富次郎とわかる？わかんないです。どこにあるんです？下野の道の駅。あ、わかった。あそこ。私は佐野でやってたんですけど、それはそっちなんですよ。あ、そうなんだ。はい、今は関係ないですけど、そっちで17年ぐらい。佐野にど真ん中田の町ってあったの。あ、ありますね。あそこでやってたんですけど。あ、そうなんだ。田沼の道の駅はちょっと遠すぎて行ってないわ。はーい。あと昔下館に電車あったのご存知ですか？下館に電車。今トライアルになっちゃったとこ。はい。それとお手渡しでも大丈夫。はい。あそこオープンした頃はフードコートがあって、そこでやってたんですよね、クレープを。真岡にもクレープ屋さんありましたけど。はい、じゃあ50円。真岡にクレープ屋あったっけか。真岡もあったんですよね、昔は。ああ、それすら覚えてないや。その頃の味と一緒なんですけど。あ、まあ、私は下田ですけど。みんな気にしてるから、なんかコメントもらえますか。コメント。あ、新しくオープンしたタコ製です。皆さんよろしくお願いします。はい。たこ焼きとパリパリクレープが売りで、はい、はい、じゃあパリパリクレープ、パリパリクレープお楽しみください、はい、食べてみます。はい、はい、どうもすいません。それではたこ焼き食べてみたいと思います。6個入りで500円かな。ちょっとトロトロ系で、うん、いいですね。で、次クレープです。たこ焼き6個で500円より、なんかこのクレープ450円の方が自分的にはすごい価値が高いっていうか、コスパがいいっていうかね。このクレープいいですよね。では食べてみます。あ、本当だ。外の皮がパリパリって言われたんですけど、パリパリしてます。うん、このクレープは買ってすぐ食べた方がいい。このパリパリ感はね、そんな長い間続かないと思う。お持ち帰りとかだとちょっときつくなるのかな。すごい、まあ、好みの問題になるんだけど、まあ、たこ焼きも美味しいんだけど、このクレープすげーうまい。試してみてください。そして試したい人は買って、とりあえずすぐこれは食べてみて。多分たこ焼きは時間経ってもある程度大丈夫だと思うんですけど。ではまた。